キャンプやレジャーのみならず、災害時の避難場所や、最近ではコロナの影響でリモートワーク場所としても需要が高まっているキャンピングカー。会場にはホテル並みの超豪華な内装の大型キャンピングカーに、防水のシャワールームを完備したキャンピングカーなど、およそ130台が勢ぞろいしています。中には最近増えてきた電気自動車のキャンピングカーも。車についている既存のバッテリーを使ってキャンピングカーの設備を動かすという、そういう時代になってくるかと思いますね。訪れた人は自分好みの1台を探していました。名古屋キャンピングカーフェアは明日も開かれます。